やっぱり無理だったのか。俺に父さんの代わりなんて。泣きたい時は笑え。大きく振れば大きく戻る。怖がって縮こまっていたら何もできない。勝ちたいなら勇気を持って前に出ろ。揺れのペンデュラム、大きく、もっと大きく。俺はスケール1の星読みの魔術師とスケール8の時読みの魔術師でペンデュラムスケールをセッティング。これでレベル2から7のモンスターが同時に召喚可能。何が起きている。揺れろ魂のペンデュラム、天空に描け光のアーク、ペンデュラム召喚。入れよ我がしもべのモンスターたちを。じゃあ、ルーネ